ヒーロー映画 X メンシリーズが昨年 X メンダークフェニックスで幕を閉じた。ポイントは満を持して公開。ニューミュータンスということだけあって、いわゆるその X メンっていうそのミュータントヒーローチームがありましたですけど、その表現がですよね、若手が昇格するためのみたいな。2018年の